皆さん、ナマステ。日本語の UGC の EPG パチャラへようこそ。私はカナ・アニタと申します。今日勉強するモジュールの題は竜宮城の謎、中世異界訪問絵巻を手がかりにExplore the mystery of Ryugujo Castle in sea, depicted in the picture scroll of Visit to the Other World. このモジュールを記した方のご紹介を英語で申し上げます。About the author.Professor Komatsu Kazuhiko, Director General, International Research Center for Japanese Studies, Kyoto, Japan. Specializations of Professor Komatsu Kazuhiko are cultural anthropology, folklore, oral traditions, etc. Ryugujo no Nazo中世異界訪問絵巻を手がかりに。これは全モジュールの続きです。Explore the mystery of Ryugujo Castle in sea, depicted in the picture scroll of Visits to the Other World. Continuation of the previous module. 学習目的も前回と同じく異界訪問絵巻お手がかりにいろいろな竜宮城のイメージを通して竜宮という概念の分かること、特に日本人の場合。それでは本文に入ります。本文に事例3もありますが、それを省略して事例4から入ります。事例4、海竜王国、つまり天上世界訪問譚、天乗彦造詞の天乗彦とその妻の物語。物語の概要を申し上げます。主人公は長者ですね。その長者の家の下女が洗濯中、大蛇が現れ、手紙を長者に見せるように責める。手紙には娘3人の中から結婚相手を差し出せと書いてありました。娘3人のうち上の2人の娘拒否します。しかし親思いの深い末女が承諾し、泣く泣く結婚の支度を始め、大蛇を迎える小屋作って大蛇を待ちます。現れた大蛇に言われて、娘が大蛇の頭を刀で切ります。そうすると頭の中から美青年が出現します。二人は相愛となり、唐戸の中にこもり、そこに現れた立派な家に住み、優雅に暮らします。やがて美青年は天乗彦と名乗り、正体は天の海竜王であり、7日ほど故郷、つまりふるさとに戻らなければならないが、戻らなかった時には
西の京の女から一夜久子、つまりヨガをもらって天上世界まで来るようにと言います。そして体を開けることを禁じて、つまり体を開けてはいけませんと言って昇天します。姉二人は妹の幸福に嫉妬し、物色し、体を見つけ開けてしまいます。黒煙が立て地上り、大の利彦は血占いに戻れなくなります。姫君は恋しさのあまり、夕顔のかずらを伝って、天界の天利彦に会いに出かけます。途中、遊星、結の明星という星、さらに金星、大きい星、水星、すばる星団、秋の明星など、いろいろな星に行く手を教わり、その助けで困難を乗り越えて天利彦の御殿にたどり着きます。天利彦の御殿、その住まいは瑠璃の玉を磨き、錦を飾ったところ、それに金銀の砂を敷き、楼閣の脇には少量の池があり、そこに船を浮かべ、神騒ひどきと人頭鳥見の異界、浄土の存在や法が舞うところです。さらに式創設一時に現れるところが館でした。二人は再会して、その喜びも死の遠い天利彦の父鬼に見つかり、姫はさまざまな難題を課されます。だが天利彦に与えられた袖のおかげで、米の運搬はアリが代行し、1000匹の牛の世話、蛇の獄の試練もむことやり遂げます。困った鬼の父親はついに二人の結婚を許します。しかし、月に一度の仰せを年に一度と聞き違います。鬼の投げた瓜が割れ、その瓜から流れ出た水が天の川となり、二人は引き離されます。天利彦は彦星、鷲座、アルファ星で一等星のある体。姫は宿女星、こと座アルファ星のベーガとなり、
年に一度7月7日のみ会えることになりました。辞令の後、鬼ヶ城、つまり31回訪問誕、お江山四天童寺の物語、話の郊外、四天童寺、渋川藩、おとぎ草子、秀才、都の不思議なことが頻発しました。音陽の博士を招いて占わせました。そうしたところ、丹波国大江山に住む義神の仕業と判じました。義神の頭である四天童寺が茨城童子をはじめとする多くの鬼を従え、大山を拠点としてしばしば京都に出現します。若い貴族の姫君を誘拐して川に仕えさせたり食ったりしたのでした。そこで帝の子となりにより、摂源氏の源頼朝と佐賀源氏の渡辺綱治、坂田浩二、臼井貞光、浦部末武および藤原保明により討伐隊が結成されます。頼光と保明は8万、綱と浩二は住吉、貞光と末武は熊野に参拝し、戦勝祈願をして討伐に向かいました。武者たちは山伏姿に扮し、由緒ある甲冑武器を、例えば綱はおにぎりという源氏10体の宝刀をおいに隠して、お江山の戦場が竹の鬼の積みか、鬼の岩屋に探し求めて出発します。山奥に分け入ると、3人の翁が案、つまりいおりを結んでいました。彼らは摂津出身の者、紀伊出身の者、山城出身の者で、最後を鬼に取られたことに仇を取ろうとここにやってきました。鬼の岩屋、つまり鬼ヶ城の主は酒を好むために四天童寺と言われます。我々が持つ神弁奇徳、つまり神弁奇毒の酒を四天童寺に飲ませれば、鬼の魔力は失わせると述べ、酒を与えます。翁たちと分かれた一行は、戦場が竹の奥にあった岩穴を潜り抜けた
先にあった川で、年の頃17、8歳の女が洗濯をしているのに出会います。この女は鬼にさらわれた貴族の姫で、この川上に黒金の築地をつき、黒金の門を立て、入り口には鬼たちが番をしている鬼ヶ城があります。中には瑠璃の玉をふんだんに使った宮殿が立ち並び、四季の庭を備えた御所があります。そこで夜なような宴会が持たされると教えます。一行は山伏、つまり修行僧と偽って美しい稚語姿の四天童子の童子は自分の身の上を語り出します。ここでは童子は次のように言います。本国は越後のものと明かし、比叡山においたが、伝教大師、つまり最長によってそこを追われ、この峰に住んだが、今度は弘法大師に追放されました。しかし、空海、つまり弘法大師が高野山で亡くなった後、舞い戻ってきましたと述べます。来子らはさらに姫君の地位の酒や人肉を共に食べ、安心させた後、神よりもらった神弁鬼読書、つまり神弁解く酒という読書を酒盛りの最中に四天童子に飲ませ、よって寝所に戻り、正体を表して寝た四天童子の寝ている間寝首をかいて聖杯します。この時鬼に横道はないと激しく罵しました。その後、茨城童子や石熊童子ら家来の鬼を次々に退治し、囚われている姫らを助け出し、都に凱旋、つまり勝って戻りました。